意外とやってない？掃除のそれダメ。窓を開けて掃除機をかけるとホコリが舞い上がってしまうから、掃除が終わってから開けてね。洗面台はメラミンスポンジだと傷がつくから柔らかいスポンジを使ってね。お風呂のドアを開けたまま換気すると洗面所にカビ菌が。閉めてから換気してね。トイレの床に掃除機を使うと他の床に菌を塗り広げちゃうよ。使い捨てのシートで拭いてね。トイレットペーパーは便座を傷つけちゃうからクリーナーで拭いてね。フォローして他の投稿も見てね。